皆さんこんにちは、岡田克也です。台風18号の影響を受けた被災地、具体的には常総市を日曜日訪れてきました。常総市の市役所は堤防が、鬼怒川の堤防が決壊した当初は水は来ていなかったわけですが、次第に水が北から南に移動する中で、1階が水没してしまいました。災害対策本部が置かれていた市役所が水没して、周りからアクセスできなくなるという大変困難な中で、市長やあるいは市役所の職員の皆さんが、懸命に頑張って、対応しておられました。私が行った時点で15名の方が未だ行方不明、そして、市のかなりの部分が、水没してした状態、電気、ガス、水道が切れている状態、そういう中で多くの方々が体育館などに避難されていました。私も2カ所の避難地を訪れ、多くの方々と意見交換させていただきました。大変お疲れの方が多かったと思いますが、昼間は家が気になって水が引いた、そういったところでは家の片付けなどに行っておられて、比較的高齢者の方々や子どもさんが体育館に残っておられる。水が引かないところは体育館にいて非常に心配しておられると、こういう感じでした。多くの方からは早く電気ガス水道の復旧、水道についてはまだポンプが水に浸かっている状態ですので、水が引かないことにはどうしようもないわけですけれども、そういう要望や あるいは農機や田んぼが水に水没した、家具が泥に浸かった、そういうお話がたくさん出されました。ただ希望を感じたのは、ボランティアの皆さんが、テキパキと届けられた物資あるいは食料を配布をしたり、中学生や高校生も含めて非常にボランティア活動が軌道に乗っているなということを確認できたことは大きな前進でした。被災された皆さんに改めて心からお見舞いを申し上げますとともに、しっかりと力を合わせて、困難に立ち向かっていただきたいというふうに思います。異常な、気候変動の影響でしょうか、あちこちで、非常に激しい雨が降ったりして水害が起きています。すべて堤防を補強することで対応するということは必ずしも容易ではありません。溢れ出そうな水を人のいない安全な例えば農地などに流して、そして水が人家などに至ったりすることを防止する、そういうやり方ですとか、新しい、そういう方法の提案もなされています。知恵を出しながら、こういった困難をしっかり乗り越えていく必要がある、そういうふうに改めて感じた次第です。市町村、県、国、そして、こういったものに与党野党もありません。民主党もしっかりとこういった今回の、被災された人々そして地域に対して、手当てをしていきたいというふうに思います。今日は以上です。